そうだ、行くんだ。よし、行きましょう。フィールドで。再生の町ルイン。はい。C で湖へ。あ、違った。外に出なきゃダメなんだよね。僕、一人で町の外に出るのなんて初めてだ。大丈夫かな。お母さん、魔物に会わないように守ってね。移動します。さて、湖って言ってももう何もありませんね。どうしよう、ここまで来ちゃったけど。おおおお、いきなりだな。うわあ、なにおいつ剣持ってたんだよ。やばいっす。待って。これは戦闘か。効果。やっちゃえ。ほら。3ヒット。待って。全然わかんない。何やばい。あれこれは、一体。このままじゃ死んじゃうよ。もうやだよ。おっと。すごい。おお。また来た。君逃げる？戦う？どこならはっきりする。そうだ、その通り。夢を叶える魔法。昔頭のネジの緩んだ人間がほざいていたセリフだ。ロイドへの忠誠を拒んだ時、お前の中には勇気が湧いていたんじゃないのか。戦う。そうだ。オッケー。なら全員は任せるから。じゃあルクレチアさんをこれでよいしょ。おお、なにちょクリティカルとか食らっちゃったし、なにはい、ファーストエイド。おこれでいいのか。もうゴリ押しじゃねえか。でももう倒しましたね。やった。リンゴかける1。ほう。Z で詳細。はい。ありがとうございます。シャキーン。お疲れ様。ところでここは危ないから君は逃げた方が。いや、俺何もしなかったぞ、ほとんど。いや、知ってたけどさ。はい。君は？何？私のこと覚えてない？人違い？そっくりだけどな。何のこと？なんでもない。ごめんね。とにかく早く逃げた方がいいよ。それじゃ待って。結構聞いたことがある声ですね。何？私急いでるんだけど。助けてくれてありがとう。僕はエミル。
その君。よいしょ。私はマルタ。それでここ危ないなら君も逃げた方が。危なくなったらまた助けてくれる？二人とも顔が赤いぞ。だけど助けてくれたのは君。覚えてないんだもんね。ごめん、変なこと言って。私もう行かないと。それじゃあね、エミル。それじゃあね。その赤い何かが。額に赤い宝石。確かエミルだったな。お前、そうですよね。この人が探してた少女って今の、マルタさんだったのかな。さっきの男の人が探してたのはマルタだったのかな。知らせた方がいいよね。ってことは戻るのか。あ、動ける。マルタと僕。さっきの人まだ町にいるかな。マルタってこのこと教えたら喜んでくれるかな。それにしてもあの子僕のこと知ってるみたいだった。どこかで会ったことあるのかな。あんな可愛い子忘れそうにないと思うけど。ですよね。きっと誰かと勘違いしてるんだな。そうに決まってるよ。どうなんでしょう。十字ボタンでも動けるね。お、セーブされたのかってことはオートセーブ。ちょっと待って、話す。ですよね。じゃあもう戻るしかないのか。視点切り替えとかないのかな。お、これは一体、そっか、湖が枯れて船が、ぶつかっちゃった。お前どうしてこんなところに。悪かったな。ごめんなさい。なんてクソガキだ。とことん厄介者だなお前は。お前がロイド様を目の敵にするから、うちがヴァンガードに加担してるんじゃないかって後ろ指刺されてるんだぞ。さっさとうちに帰っておとなしくしてろ。帰ったら旋回してやる。何してやるって。フィールドへ。ルインに戻りましょう。よいしょ。ちょっと軽いストレッチを。さて、帰りたくない。どうしよう。おじさんすごく怒ってた。僕また殴られるのかな。やだよ、怖いよ。やっぱり魔物の声なんて無視すればよかった。だがそれがお前の決断。ロイドがパルマコスタを襲わなければ僕がこんな思いをすることもなかったのに。ロイドが憎いですよね。なんでもない。こっちの橋はこっちもフィールドへか。長い、さっきの男の人ですかね。魔物の仲間なのって、俺が聞いてるからってその人も仲間なんて、そんなわけでもないと思うんだが。でもさっきの男の人もいなくなっちゃいましたね。ってことは、家に帰ればいいのかな。家に帰っておじさんに殴られるのか。進んで帰るの嫌だな。入るけどさ。
お、ようおばさん。いや、何もしてません。あ、休めるね。休みます。そういえばさっき魔物との戦闘でダメージを食らっちゃったような気がするんで。あ、でも、休んでもストーリーが進んだりはしないのか。一瞬で休みましたね。さてと、こっからどうすればいいんだ一体。いや、ふざけんなごめんね。ちょっと待って、行ったり来たりしてる。どうしよう。ただ、何かあるとすれば家の中だとは思うんですけどね。違うのかな。お、いやー、君。あ、そっか。話したよね。はぁ、ヴァンガード、ヴァンガード。差別的よのちょっともう一回戻るか。なんもないな。本当になんもないな。ちょっとフィールドに行く。ただ、そうですよね。立ち入り禁止ですからね。お、メニュー、装備品、エミル、ブロンズソード、レザーブレード、プレートか。おっと。どうなんだ、セーブしてやめるとかないのか。ちょっと、時間もあれなんで、この辺でやめたいと思うんですけどね。あ、セーブ。セーブされたのか。じゃあ、この辺でやめたいと思います。見てくれた皆様ありがとうございました。次回も見てくれたらと思います。それでは、ごめんなさい。それでは、さようなら。